毎日のように流れてくるパレスチナ応援デモ、いわゆるハマス応援デモが世界中で溢れて、それを見るたびに俺らは本当になんでって思うし、はってなるんですけど、そんな中とんでもない眩しい光のように素晴らしいニュースが入ってきました。11月14日にアメリカの首都のワシントン DC で March for Israel っていうこの集会が本当にイスラエルを応援するために開かれました。当初は10万人ぐらい来ればいいんじゃないかって言われてたこの集会が、なんと起きてみると30万人集まりました。そしてそれだけでなくて、オンラインで見てた人の数は25万人、全部合わせて50万人以上が参加したこのイスラエル応援デモがアメリカで開かれました。この集会の目的が何かというと、まず一つ目はそのさっきも言ったイスラエルへの応援を示すっていうことが一つですね。そして二つ目が、今俺らみんな祈ってるこの人質の解放、これが二つ目です。そして三つ目が反ユダヤ主義のこの広がることに対しての対抗、反対の声っていう意味で、この三つのねポイントが目的であったみたいで、行われましたね。この集会の主催者は言ってました。歴史上で最大のイスラエル応援集会だったっていうことを言ってました。で、それは本当に数字的に見ても間違いないみたいですね。これだけもう反ユダヤ主義にまた溢れ返ってる世の中で、また最大のこのイスラエル応援集会が開かれたっていうのが、もうすごい、とにかく俺嬉しくてしょうがなくて。で、この参加してたのはね、一般市民だけでなく、いろんな有名な女優とか俳優とか、そして国会議員とかも参加してて、それぞれがスピーチをして人々を励ましました。多くの人がフォーカスしてて、俺もまさにそうだなって思ったのが、このイスラエルを応援するデモとパレスチナを応援するハマス応援デモの違いです。みんなこの様子見てください。若者がイスラエルの旗を掲げて踊って楽しんで、本当に平和的な集会ですよね。そしてそこにはイスラエルの国旗だけではなくて、アメリカの国旗も掲げられてるんです。そしてもう一つの反対側のパレスチナ応援デモを見てみましょう。どれだけ暴力的ですか？どれだけ暴力が叫ばれていますか？ユダヤ人の根絶、そしてアメリカの国旗までもこうやって上がっているところから剥がされているんです。彼らは決して平和のために街に出てデモしているんじゃないんです。もうデモ、その集まっている人々のその憎しみとかを見ればもう明らかなんですよ。その本質が平和対暴力っていう感じ、まさに善対悪っていうのがすごいわかります。本質を本当に表していると思います。このデモの違いが、その雰囲気の違いが。カリフォルニアのある路上でイスラエルを応援するためにイスラエルの国旗を掲げてた男性が、パレスチナを応援しているデモの人によって殺されましたよね。そのニュース見ましたか？命と殺しの違いだと思います。これは全てにおいて。この30万人集まったワシントン DC でどんな暴力がありましたか？人殺されましたか？パレスチナ人に対する呪いのスローガンありましたか？もうその違いを見てください。はっきりわかると思います。本当にいくつかね、超心を打たれて感動して励まされたスピーチがあるので、いくつか見てほしいと思います。励まされてください。ユダヤ人は立ち上がっています。人々は本当にイスラエルのために立ち上がっています。見てください、どうぞ。40 days agoA terrorist army invaded the sovereign state of Israel and butchered hundreds upon hundreds of Israelis in the largest massacre since the Holocaust. Let us cry out together, never again, never again, never again is now. From a place of deep pain, we hold strong for you, Omer. We speak in your name.Tirelessly, we hope and pray and we act. And I must believe that our prayers and actions have power. Omer, you're not just my beloved son. You touch so many in deep and profound ways. Bring them home. Bring them home. Bring them home. Israel.We in America have your back. America feels your pain. We ache with you. We stand with you.
And we will not rest until you get all the assistance you need. We are all being tested. A tsunami of hate has crashed down upon us, and then a deafening silence. We see clearly now. We see naked, virulent Jew hatred being disguised as a noble call for liberation, and we reject it. We will worry for our global Jewish family and also hurt for the innocent Palestinians used as human shields by Hamas. We will work to eviscerate Hamas and also pray for a free and flourishing Gaza. As Prime Minister Netanyahu says so well, this is a fight between good and evil, between light and darkness, between civilization and barbarism. The calls for a ceasefire are outrageous. Why? Why is the world accepting that 240 human beings from almost 30 countries have been stolen and buried alive? What the world needs to start thinking about today is, what will your excuse be? Bring them home now. Bring them home now. はい、どうでしたか？もうめっちゃパワフルですよね。本当に俺これ、この動画準備しながら見てる時に本当に涙出るぐらいすごい励まされて、ある女性言ってましたよね。私たちはガザの繁栄も祈ってるんだって。パレスチナ人の平和も祈ってるって。そうなんですよ。ユダヤ人は誰一人、イスラエル人は誰一人、パレスチナ人の不幸を願ってないんですよ。むしろ逆なの。だから今 IDF は必死になってハマスを覗こうとして戦ってるんです。本当に世界の敵とされてしまってるこのユダヤ人たちが一つになって、自分の国の旗を掲げて、自分のこのユダヤ人っていうアイデンティティを喜んで、それを誇りに思ってパレードするその姿に俺はもうめっちゃ感動したし、超涙出た。もう毎日毎日どっかでユダヤ人は殺されています。どこかで迫害を受けてます。いつも身に危険を感じてるんですよ。 That's the reality。 それが今の現実なんですよ。本当にホロコーストの時代また繰り返してます、この歴史は。その中で別にユダヤ人でもないこの俺らが本当にユダヤ人のために立ち上がるっていうのは本当に大事だと思います。特にクリスチャンとして、イスラエルの神を信じる者として、これは本当に神様も喜ばれることだから、積極的にイスラエルを応援するし、ユダヤ人を応援するし、イスラエルを祝福していきましょう。でもね、この素晴らしいニュースでパンパカピンピンハレルヤしたんですけど、実はそこにまあもちろんって言ったらもちろんだけど、残念なニュースもあったんですよ。それが何かというと、この平和デモに参加するためにあるアメリカの州からこう飛行機で飛んでくるでしょ、このワシントン DC に一番近い空港に。で、なんとその空港からこの集会を持ってたこの場所まで行くのに、こうバスがいっぱいチャーターされてたんだけど、なんとこのバスの運転手たちが、このユダヤ人たち、今から来るユダヤ人たちがこのイスラエル応援デモ集会に行くっていうのを聞いてボイコットしたんですよ。ああ、そうなんだ、こいつらユダヤ人でイスラエル応援デモに行くんだったら俺らもう乗せてかないって、俺らもう今日仕事出ないって言って、で残念ながらこの集会に参加できなかった人々が何百人って出ました。わおって感じなんですけど、こんなのも絶対あってはならないことですよね。俺らは確かに数で言ったら少ないかもしれないけど、確かにこの動画を見てくれてる5000人ぐらいかな、わかんないけど、この俺らはいつもイスラエルのために祈ってるし、そして常に真実を求めてますよね。世の中がどんどん適当に流してくるこういう変な嘘にまみれた情報にこう流されて感情を動かされないで、本当にその情報を深く見て、それが何でなのかって、何が正義なのか、何が正しいのかっていうのをしっかり見ている人が、少なくともこの動画見てくれてる人もそうだし、そして日本の教会中でそういう人たちがいると思うから、本当に励まされましょう、それぞれ。そして祈り続けていきましょう。マジで神様はイスラエルを見捨ててないし、神様はイスラエルに大きな祝福の計画を持っています。だからこれからもイスラエルを愛し続けて、イスラエルを祝福し続けて祈っていきましょう。ハレルヤ、ハレルヤ、本当に主に栄光を返します。
みんな言ってください。I'm Israel Chai。 イスラエルは生きるっていう意味ですね。 I'm Israel Chai。 本当にイスラエルをこれからも祝福し続けて喜んでいきましょう。この動画の最後にね、ちょっとみんなに読みたい御言葉があるので、それをシェアさせてください。みんな大好き詩編の130章7から8です。読みましょう。イスラエルよ、主を待て。主には恵みがあり、豊かな贖いがある。主はすべての不義からイスラエルを贖い出される。アーメン、ハレルヤ、ハレルヤ、レッツゴー。というわけでね、本当に希望を持って戦い続けていきましょう。それでは今日もいつも通り短い祈りで締めていきたいと思います。神様、感謝します。本当にこの暗い世の中でこういう素晴らしいニュースで俺らが励まされたことを感謝します。神様、本当に今世界中のユダヤ人のために祈ります。彼らが守られますように。とんでもなく力強く広がっているこの反ユダヤ主義から守られますように。そして彼らが本当に何と言っても真の救い主であるイエスは、あなたイエス様に会うことができますように、出会うことができますように。イスラエルの上に祝福があるように、守りがあるように。そしてその周りのイスラエルを迫害する国々の上にも本当に救いがありますように。本当にこの希望を感謝します。俺らは祈り続けます。イスラエルを祝福し愛し続けます。本当にありがとうございます。神様、 We love you so much。 イエス様の力強い皆でお祈りします。アーメン、ハレルヤ。みんないつも見てくれてありがとうございます。 Thank you so much for watching, guys. God bless you, everyone. God bless you. And I'll see you in the next video. Ciao, ciao.